今日の東京株式市場は日経平均株価が史上初めて4万円台で取引を終えました。バブル期の最高値更新後も勢いは続き、今日の日経平均は史上初めて4万円台で取引を終えています。今日の日経平均は先週末にニューヨーク市場が上昇したことを受けて取引開始とともに4万円台の大台に乗りました。半導体関連株を中心に一時400円以上値上がりしましたが、午後の取引では上げ幅は小さくなりました。終値は先週末よりも198円高い4万109円でした。4万円っていうのは、まあ、個人的にはそういう意味では大きなマイルストーンを超えたっていう感じがありますが、できるだけ一喜一憂しないで頑張りたいっていうふうに思ってます。賃上げの話であったり、まあ日銀の動向であったり、さらには企業業績も含めてそういった不確定要素がある程度なくなってきたタイミングで上値をトライしていけるのではないか。市場関係者によりますと、大台を突破した達成感がある一方、高値への警戒感は前提となっているということです。